ち立ち上がろう。今日はとても楽しい日だよ。一緒に声を出そう。動物たちを学ぼう。犬はワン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 という脂肪を振って走っていく。ワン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 、なんて楽しいんだろう。猫はニャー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 という窓から私たちを見て待っている。ニャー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 、足を投げ出しゴロゴロ鳥はチュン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 という空を自由に飛び回り散策する。チュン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 、枝で歌歌う。牛はももももというばっこちで草を食べ私たちを見る。もももももも、毎日私たちにミルクをくれる。お母さんの後を追いかけ歩き回る。めめめめ、ふわふわでもかわいい。アヒルはガガガガという水で泳ぎ水にもほごって楽しむ。ガガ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 、水の中で遊ぶのはなんて素敵。ゆうでりはコケコッコーコケコッコーという朝になると私たちを起こす。コケココケコケココッコ、太陽が昇ったもう起きよう。さあもう一度繰り返そう。すべての声お手を学ぼう。手を叩いてジャンプしよう。手を叩いてジャンプしよう。動物たちをたくさん愛そう。犬はワンワン、猫はニャーニャー、鳥はチュンチュン、牛はモモ、子羊はメーメー、アヒルはガーガー、うだりはコケコッコ、どこもかしこも楽しい。繰り返そう、決して止まらないで。私たちの楽しみは決して終わらない。動物たちをいつも愛そう。その声お手を学ぼう。さようなら動物の友達たち、またすぐに会おうね。さあ手を振ろう。今日はとても楽しかったね。